僕も見た目たちのお客さん結構すごいですね。盛況ですね。もう10組ぐらいいるの？今日は18人です。18？ 18人、18は。マジですか？あれ儲かってしょうがないじゃないですか。そういかない。そうないけどね。どうも。いや、お久しぶりです。いや、ほんまつくんかなと思ったわ、これ。道狭かったでしょ。ナビでも出なかったんで。今日はキャンプをし、むし前来た時、マスボックリがめちゃめちゃいっぱいあったんですけどね。あ、結構ありましたよ。あ、ほんまですか。結構ちょっといっぱい、あ、はいはい、結構拾われた気がするな。リュウと言います。はい、あのパパです。どうも、そうなります。お久しぶりです。お久しぶりです。初めまして。ありがとうございます。初めましてですか。初めましてですよね。お邪魔します。仕事帰りですか？もうすぐ来ました。カメラも何も持ってきてません。How are you? たこ焼きです。キャラメルちゃんです。ミニーちゃんです。いただきます。はい、じゃあ乾杯。お疲れ様です。マスクしてた。いや、うまいっす ね。もう最初のこの瞬間が一番いいっすね。開幕の感じが ね。昼はちょっとやる気にならないですよね。それやし、これがちょっと楽しみじゃないですか。なんかそうですね。お惣菜もそこでしか買えないやつってありますか。うん、これ焼き鳥確実に買いすぎたかも。いや、全然大丈夫。できます。僕全然食べれるんだ。なんぼでも。高知でカツオのたたき食べてましたっけ。いや、食わなかったんですよ。食べてなかったですよね。うなぎかなんか、なんか食べてましたよね。うなぎのご飯食べ。そうですよね。いや、全部、あの子全部面白かったんですか。全部面白かったっす。だって、翔太の寿司と金田一と、湘南純愛組か。うん、ボーイズビーがあって、ボーイズビーって何かあと何があったっけな。何あったの。あ、ブックメのタクか。ああ、あと何があったかな。カメレオンとかは。あ、カメレオンもあった。カメレオンもそうだ。マガジンですか。カメレオンもマガジンでしたね。ジャンプはね、もう王道の王道っすよね。もうほんまヒーローものとか、うん、でもまだ第2の大冒険やってるんですよ。まだやってます、やってます。うちの子とか毎週楽しみにして見てますよ。マジですか。うん、僕ね、あの大の大冒険、大の大冒険ってテレビでやってましたっけ。昔ありましたよね。やってました。ありました、ありました。僕なんかドラクエといえばもうあっちなんですよ。あの何、アベルとかの、あれがすげえ、あのエンディングテーマが徳永英明でしたね。はいはいはい。もう酒が止まらなくなってきたから怖いんだもん。何時だ今。まだ1時だ。1時。テント設営もしてないのに。テントあれなんか、何持ってきたんですか。あのいつも使ってるやつです。あのなんだっけ、はいはい、ワンティグリスの。時間かかるやつなんですか。いやいや、すぐできますよ。あ、それだけやっとこうかな先に。
小学生の時覚えてるのがビックリマンがアニメでやって朝8時ぐらいからあって、はい、やってましたね。その後にドームくんがあってっていうの流れがあったんですよ。ドームくんって何すか。あの小学生だけど巨人軍に入って150キロぐらいの速さで投げるやつ。はいはい、なんか見たことあるかもしれない、はい、これ来週使うんで買ってきたんですよ。使い捨て手袋使ってみよう。あ、料理用の。来週は来週でなんかあのたこ焼き作ってくれって話になって、はい、はい、あの銀だこ風の銀だこ風のやつを。料理するったって切って煮るだけですからね鍋だから9号10号使ってみると違いますね、はい、8って結構ちっちゃいの。あ、ちっちゃいです。だってこれ 9か、ちょっとそれよりちっちゃい感じですかね、はい、今日8持ってきてないんですけど、8使ってる時は別に8で満足してたんですよ、はい、だけどやっぱ違うやつ使うとこっちがいいなって思いますよね。まあね、あのよりほあの家庭の芳醇に近くなりますもんね。そうなんですよ、はい、どうしてもなんかこう切った時になんか足らないんですよね、この何て言うんだろう、はいはい、刃の長さっていうか。今日の鍋はすごいですよ、超手抜き鍋ですよでもだってもう凝りようないですもんね、あんまり鍋は凝りようない。だし自分で、はい、調合するかぐらいですけどね。あ、でもそういう意味では、はい、今日の鍋のあの、はい、鍋の汁っていうんですかね、はい、あれはこだわってますからこだわったやつを買ってきた。こだわったやつを買ってきたこだわって作っただろうなってやつを買ってきましたからね、はい、その辺を任せてください。もうなんか今のハエなんかこう悪魔のなんとかみたいないやキムチ鍋とどうしようかなって迷ったんですよ、はいはい、でも、まあ、キムチ鍋はいつでも食えるしなっていうのでちょっと冒険してやってほしいと思ってるんですね。こんにちは。悪魔の海鮮をぶち込んでいきます。まずはなんですかね、これタイ、タラ、なんやろタイですかね。それは鮭、鮭。それがタラ。あ、これがタラか。魚。そしてエビ。エビ2匹が入ります。そしてホタテ。ホタテ。これハマグリですか。ハマグリ、でかいですね。でかいですよね。でつみれ。つみれ、これが入りまして、じゃあ行きますね。ここに入れますのがこれです。悪魔の肉鍋。肉入ってないけどいや、そうですよ、本当は、はい、これね、あの豚肉かなんかでやるんですよ、はい、だけど、まあえて海鮮で。海鮮で、じゃあ行きます。豚骨なよ。うわ、すげえ豚骨だ。うわ、すごっ、めっちゃ泥。ちょっと待ってください、これなんか中入れないと旨味がなんか塊みたいなのが。これ後であの温まったら出しましょう。 あ、けど出たかな。どうやろう。まあまあドロッとしましたね、これすげえドロッとしますね、はい、天一かっていうぐらいね。これでちょっとじゃあ煮ていきましょうか、はい、おお。これで放置しましょう。はい、できましたよ。お、できました。ちょっと待って。うん、お
美味しい。あ、マジですか。ちょっとじゃあ食べてみようかな。何でしたっけ、なんとか肉鍋でしたよね。悪魔のじゃあいただきます。あ、本当は美味しいね。豆腐はいいっすね。まだね、いいっすよね。しかも締めにはラーメンって書いてありましたけど、うどん買ってありますからね。全部もあれっすね。悪魔に逆らいますね。逆らいます。ちゃんとおちょこもこのチタン、めちゃめちゃ軽いですよ、チタンなんで。神みたい、なんか神みたいでしょ。本当だ。え、それセットですか。なんか、いや違う、これはなんかこれだけで単品でエヴァニューかなんか。ああ、エヴァニューってありますね。はい、アマゾンであるやつだ。はい、そう、最初俺が提案したやつはとっくりにおちょこをこうかぶせて、はい、さらにケースがあってみたいな、はい、やつやったんですけどね。福田さんも先見越して投資してくれたらいいのにな。いろいろあるんで、もしあれやったら、ああ、キャンプの時試してみてください。ありがとうございます。早速来週お時間で使わせてもらいます。あ、そうです、ぜひ皆さんで、はい、こっち側の方がガスが燃える音がうるさいんですよ。こっち全然しないですもんね、明るさ大して変わんない。まあこっちの方が明るいか。うん、明るさはこっちの方が明るいですね、はい、同じユニフレームの、あ、こっち外、こっち外ですね。僕もガスのやつ持ってきてたんですけどね。うん、すげえ熱気がする。ここまで熱風が来る。意外と暖房としてもいいですよね、ガスだから。ね、すげえ熱気きましたよ。うん、結構一人でも これだけこう いろいろ広げて、はい、いつもこうやってるじゃないですか。はいはい、ランタンとかもつけて、うん、結構大変でしょ。あ、もう慣れました。でもね。多分ね、設定も撤収も結構早い方だと思います。うん、もうライトはこれだけって決めてるのと、はい、今出してないけど、いつも収納棚あるじゃないですか。はい、あそこの中に基本的に全部入れてるんですよ。うん、横置いてますもんね。はい、中に全部入れてしまえるから、はい、今のいろいろ出してやるキャンプとは全然違うんですね。うん、まあ、すげえ寂しい感じになっちゃうんですけど、めっちゃね、雨が降ってきました。よいしょ。あれ、もしかして揮発してんの？あ、ずっと出しっぱなしやったから。出しっぱなしでしたね、これ。いや、けど、そんなになります？どうなんだろう。結構なるんですかね。なるのかもしれないですね。マジ？これ、文化焚き付けだから一発で使うはずなんですけど。はいはい。お、つきました。つきました。これはでもあると違いましたね、このなんと、なんか風よけみたいな。はい、だいぶね、なんかこっち側でやっぱ熱がきますね。なんか熱が反射して、はいはい、そうなんですよ。なんか意味あるのかなと思ったけど、やっぱ違いました。完全に今まだでも入らないですね。本当入んないんですよ。だからこうやってツイッターとかインスタ仕事しても絶対無理なんですよね。まあでもある意味いいですけどね、なんかその、まあね、ツイッターとかでやっぱやり取りしないといけなくなっちゃうから。まだ7時過ぎですもんね。そうなんですよ。まだまだ8時前ですね。今日は時間が過ぎるのがめっちゃ遅いですね。
ちょっと前までだったらね、焚き火とかしたら暑くてできなかったですけどね。だいぶね、だいぶ変わりましたよね。これはこの焚き火台はなんか、はい、こういうのにありがちな、うん、なんか弱そうな感じってほんま全然ないですね。ああ、その貧弱な感じですよ ね。それでもフレームがしっかりしてるから。そうなんでしょうね。私はその底板とかそんなのは変形したりするんだろうけど、いまだにこれ全然問題なく使えるんですよね、うん、なんかやっぱ薪割りとかするのめんどくさいから、うん、こういう太さでガンガン燃えてくれる方がいいのと、なんかこの太さをどんどん置いていきたい感じなんですよね、うん、ただこれは太すぎるなちょっと、ね、もう最近もう小割りのこのぐらいのもう割ってくれてるやつばっかり買うんで、ちっちゃい焚き火台ばっかりなんで、薪割りなんてもうでもしてないですね。そっちの方があれじゃないですか、なんかあの燃え尽きるのも早いし楽は楽ですよね、うん、この薪とかも燃やそうと思ったら結構大変ですもんね、うん、ここでもあったかいな、やっぱり一気に温まりますね。ねえ、多分これが絶対違うんだと思うんですよね。こんなでっかいこんなパネル売ってるんですね。まあそうなんですよ、なんかちっちゃいのは僕も持ってますけど、ほんまにこうなんかコンロの周り囲むみたいな、はいはいはい、こんなでかいのよう見たらめちゃめちゃでかいですよ、ね、普通にアマゾンとかこんなのあるんですか。こんなありますあります。でも多分普通に焚き火するより全然あったかいと思いますね、うん、いやあったかいと思う。うん、だってあの何やったっけ、薪グリルとかユニフレームとかで、薪グリルとかでもめちゃめちゃなんかその副車熱かなんかで、めちゃめちゃ温まるとかって言って、まあやってることはストーブと一緒ですもんね、あの石油ストーブとか。そうですね、後ろで反射させて、ね、ってことですもんね、うん、信号さんとそういうストーブって使ってないですよね。ストーブは使ってないですね。そうだね、うん、なんかそうですね、やるとしたら焚き火だったですね、うん、今まで。やっぱストーブ使うっていうことを子供らがやってないから怖いなと思って。ああ。俺らの時って別に、まあパッと触ったりしそうですもんね。そうなんですよ、気づかず。そう、なんか事故とかありそうだなと思って、やっぱこぼしたりとか、うん、そもそも液体燃料自体使ってないですもん俺、子供らとやるから。あのホワイトガソリンとかいろいろあるじゃないですか。はい、そういやそうアルコールストーブとかも使ってないですもんね。使ってないです、うん、なんか飲んでて、うん、こぼしそうな予感がプンプンしますもんね、あれ。なんか普通なんか疑問に持つじゃないですか、なんで外国人の兵隊がここにおんのみたいな。ああ、それは疑問ないですね。だってもう生まれた時からいるから、うん、で幼稚園もそのアメリカ人が多いところに行ってるから、うん、英語じゃないんかな、子供は英語じゃないんかな。あーでも幼稚園だと喋ってるのかもしれないですけど、うん、やっぱ恥ずかしがって日本語でしか喋んないですね。なんかけどもううちの子供とかは、はいはい、多分何も知らないっていうか、うん、で戦争があったこととかも多分その学校で習ったけど、うん、なんかうんみたいなぐらいでしか思ってないじゃないですか、はいはい、多分。まあまあそうっすよね、はい、うん、けどそういうのが感じられる場所ではありますよね。あ、もうそうですね、まあ言うたらね、あ、支配下に置かれ、そうです。だから、はい、戦争があったんだなって感じるよりかは、はい、日本は負けた国なんだなっていうのをすげえ感じますよ、はいはいはい、うん、そういう意味で。そうですね、だって苦情入れたって聞いてくんないですからね。それこそなんか基地の辺とかでやっぱ飲み屋があって飲んで友達とかと飲んでたりしたら、はい、やっぱなんかこう酔っ払ったアメリカ兵かなんかわかんないですけど、はい、そういうやつらが外歩いて行ったりするんですよ、ガラス窓の向こうっていうか、はい、思いっきり中指立ててきたりとかしますからね。なんいやこれは戦争で負けた国やなって感じでしょ。本場のヤンキーですね。
よう思いますね、それね、やっぱり。ね、意外とこっちから空気が入ってますもんね、ね、しっかり。それあれでしたっけ、なんか幕開けのなんたら。あ、幕開けだったかな。あのマーグスっていうところなんですけど、はい、東京どこで作ってんじゃなかったでしたっけ。うん、高さ変えれるってやつなんですか、それ。なんかそうでもないんですか。あ、これはね、変えられないんですよ。あ、上のところにスリットに行けるんじゃないんですね。ただあの一応拡張性を考えてるらしくて、ホームセンターとかでこう鉄の棒とか、はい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 、鉄板とか買ってきたら普通にここに渡せるよっていう。その強度っていうか、そのあれやったらいけそうですもんね。網は全然やって、そうですね、問題なく橋渡ししてね。うん、だからあのホームページとかだと、これがもっと横にずらーって伸びてテーブルとかになってるんですよ。ほう、このフレームだけを何個か用意して、はいはいはい、木の板のしてみたいな、はい、そうです、あの鉄の板のしてみたりとか、はい、だからこれもなんか拡張パーツめっちゃ出てるんですよ。なんかあの雪の結晶みたいな模様が入った鉄板とか、はい、そのくり抜いてあるやつとかですね。一応前風防ももらったんですけど、はい、一回も使ったことないですね。風防？風防、この周りに囲うように設置できるやつがあるんですよ、はい、3つ。あ、はいはい。でもこのリフレクターあったら、そうですね、多分そっちの方が暖かいから、多分断然簡単やし、もう効果高そうですもんね。これマジで効果高いな。こんなでかいの見たことないですね。あ、マジですか。はい、俺あれを使わないんですよ、あのなんか人膜っていうのと膜みたいなやつを使わないから、はいはい、こういう方がいいですね。僕もね持ってるんですけど、まあまあ面倒なんでね。あ、設営です。はいはい。あ、ペグ打たないといけないでしょ、あれ。ペグ、そう、打たないとダメ。あ、それでなんか重たいし、あとなんかやっぱ景色がいいとこだと、あ、やっぱなんかあれ邪魔なのかなと思って、もったいない気もしますね。ねえ、なんかプライベートにはなると思うんですけど、うん、結構まあけどなんかね、持ってる人結構ね、あんまり評判良くないんです。僕は結構気に入ってるんですけど、なんかやっぱ重たいし、めんどくさいしみたいな。けどなんかランタンハンガーとかもついてて、そこにランタンなんか吊るしたりもできて、うん、だから完璧に自分だけの区画にしたいときはあれ囲えるからあれなんでしょう ね、 ね、まあまあでかいんでね。あ、キャラメルちゃんもあれですもんね、敬語やったもんな。あんだけもう会うなりもうとんかつのファンなんで、はい、あれ始めてた子が一気に変わりますもんね。真っ暗、まだ赤いよ。赤いよ、青よ。ちょっと青いっぽいね、うん、ちょっとそして青っぽいね。あ、シーシー来た。ちょっとすいません、僕お肉食べたかったのに、なんでないの今。わー、火で燃えるわー。破れた、破れた、わかんないね。せーの、ゆー、あれ、はい、動いた、はい、やばい。キラメルちゃんがいい。よし、行きます。今はあれみたいですね、やっぱ、うん、友達同士で、はい、やっぱ住みっこ暮らしも流行ってるというか人気のあるキャラクターらしいんですけど、はい、あそこまで好きとはなかなか言えないみたいですね。はい、あ、やっぱ自分があそこまでもうとんかつが大好き、隠してるっていう、はい、うん、そうかわいいですね。隠してるみたいですね。あ、やっぱりなんかちょっと違うっていうのが感じて出てきたんくることがあったんでしょうね。だからあの遊ぶ時とかも、はい、リュックとか背負っていくんですけど、それも前まで隅っこ暮らしのリュックだったのが今もう真っ黒いリュックとかですからね。そうやって変わっていくんやな。変わっていきますね、やっぱ。でもやっぱご飯食べるときとか、はい、寝るときは必ずとんかつ
4人ぐらいと一緒にいりますけどね、それは変わんないですからね。それがなくなる時がもし来るんやったら寂しいですね、はい、それはそれで、ね、まあ確かにそれはそうですね、はい、それこそあのとんかつなんて幼稚園の年長さんかその前から持ってるからそうです、ね、もう4、5年あの花のへこんでるやつね、へこんでるのあれですね、 あれかあの、マイメロかずっとだってコリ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 するからねいやそうだからうちの奥さんと多分あのとんかつはおそらく魂がもう宿ってるような話はしますね、うん、まあああいう風にこう、はい、ジャラメちゃんとかもなったんが多分奥さんも、はい、なんかすごいと思う、なんか服いつもこう新しいの着てるじゃないですか、はい、あのそのとんかつとかがああ作ってあげてるじゃないですか、はいはい、それもだいぶ大きいんじゃないですか、あれは服は今だと後ろ奥さんが作ったのかな、あの自分で作るんですか、僕の母親も確か作ったんですよ、そうなんですか、どっちのやつだろう、なんかけどちょこちょこ、ま、なんか新しくなってるじゃないですか、ああ変わります変わります、 あれはあの薄汚れてきたら作り直してもらってるんですよ、あれはなんかすごいなと思って、